モニュメンタル闘牛場、これですね。昔はね、ここでも勇ましい闘牛がですよ、繰り広げられてたわけですよ。ねえ、血湧き肉踊りませんか。なんか牛のマークとかないんですか。牛のマークとかないですよ。なんか肉の万世はね、牛の笑顔のマークがついてますよね。なんかやっぱり闘牛が禁止された地域だけあって、なんか扱いが雑っつうんですかね。閉鎖って感じですもんね、完全にね。跡地ですね。なんかやっぱこの地域は、これあれですね、今あの方乗ってるのレンタサイクルね。システムはよく分かりませんけど、こうやってね、街の至る所にあるんですよ、自転車のね。こうやって今返してるからね。なるほどなるほど。このなんか穴のところにこう、入れるわけですね。そういうのいいですね。ねえ、広い道だな。道広いですね。広いですね。というか、もうどれが歴史的建造物っていうね。あれ、サグラダ・ファミリア。あれ、おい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 。しかもなんかこっから見ると未完成丸出しですな。こっから見ちゃダメだな、サグラダ・ファミリアは。ないかなと思ったら。なるほど。これなら18本あってもいいんじゃないですか。全然足りてないですもんね、こっちから見ると。こう見ると寂しいですね。なんか未完成も未完成ですな。ここに牛の角が刺さった跡がとかね、そういうこうないんですかね。よくあるじゃないですか、二条城ね。こう何々の時の刀傷がとかね、こう地天井とかね、こうなんかもうそういうのを忘れてしまおうとしてるかのようなこの閉鎖性ですね。ほら、どうしました。トロスね、これでしょ。これそうでしょ。向こう。あっちグラシアス。ヤフーって書いてありますよ。ヤフーの回し物ですね。だから彼はあれなんですよ、カタルーニャ人でいながらまだこの熱い気持ちがあるんですよ。この闘牛に対して。だからお前ら今がっかりしてんじゃねえかと。違うと、正面こっちだと。なんか闘牛やってましたよ。もっと向こうに回ってみましょうか。これチケット買うとこなんじゃないですか。これチケットピア的な。あれでもここ入り口じゃないですか。ここ入り口ですね。おじさんもっとこうすげえ盛り上がるぜって感じで言ってたんで、なんかいやーこれはっていうのを想像してたんですけどね。あれ思いのほかあれも変わんないですけどね。こっちが入り口だよっていう。おじさんのすごいお前らバカそっちじゃねえよみたいな。ちょっと待ってみますか。こうね、おじさんが僕はああいうおじさん好きですよ。伝えたいことがねあるっていう感じで。
あ、これはあれじゃないですか。もう一番の暴れ牛がここに角を突き立ててですよ。ねえ、きっと破壊したんでしょう、これ。なんかなんか教会がありますね。もう9時20分ですよ。やっと笠ミラいましたね。ちょっと道迷いましたし、歩いて行ける距離ですけど、どうですかね、日中はおすすめできないですね、この距離歩くのね。っていうか、こうあれですね、本当に街中にポツンと。これで一応このあれね、今回グエル公園行ってないですけど、まあサグラダ・ファミリアとカサミラを見たと。すごいですね。すごいですね。もう部屋の広さどうなっちゃうんだろうっていう。あ、ほらなんか天井もすごいですよ、ほら中の。うにょうにょしてて電球が取り付けづらいですよね、あれね。なんていうのかな、大丈夫なのっていう建築ねえ。なんでこんなもっときちっと作る。おい、それダメなんじゃないですか、おい。普通に店とか入ってるんですね。アパートなんですよね、カサミラはね、要は。だから普通にね。そうそう、普通に使われているって。なんともね、カズさん、不思議なカサミラですよ。こうカサミラに関してもまたびっくりしちゃうぐらい突然来ますね。延々ねえねえっつって来たんですけど、なんかあれ、ふにょふにょしたのじゃないのみたいな、そういうまた感じなんですよね。本当ね。いやでもまあこれでバルセロナの観光名所は歩いて回れるですね。よかった見れてよかった、ガウディ見たってね感じですね。いや面白かったですね、なんだかんだね。こう夜の街を延々とね歩いてきましたよ。もうバルセロナの夜は涼しいですね。あとはね、実はまだ飯食ってないですよね。そうですね。もうヘトヘトですよ。ちょっとね、飯今から探すの難儀ですね。探してみましょう。終わりました。参ったな。